いなくしては今の会津若松も同志社もいや近代の日本もなかったかもしれない。僕なき後も意志を継いで守ってくれた八重さんを産んだ会津と福島に感謝、本当にありがとう。君の生き方はハンサムそのものだ。私の生き方は日本を変えたのね。私を産んだのはあなた、そして会津と福島。ハンサム今また新しい戦いが待っている。再び福島、会津の素晴らしい人と自然を守る。